で今日は刻み落としね、はい、と掛け声、あと取りやり癖止め初めてね、はい、まあ取りやり癖止めっていうのはよくあるパターンです。まあ鳥の間の最後に挟まった癖止めでね。で8を打つか打たないか、はいね、で8打っといて一つ間を取ってポンほポンってやればいいだけだから別にどうってことない。刻み落としなんだけど、この刻み落としっていうのはね、ちょっとその印刷上の問題があって、歯声がね下に書いてあるんだけどね、掛け声はいつも真ん中、つまり歯って 6.5 にちゃんと書けるんだ。はいでね、3と4、4、5と6、3と4、4、5と6、ほ6との 6.5 のところに歯声が来ればいい。はいね、だから6と3つ、2つ目の地と3つ目の地がくっつくわけだよね。はいね、はい、3でみんなねよくダメなのはねうまくいかないのは3と4、4、5でこれ止まっちゃうとダメなんだ。はい、止まらない。3と4、4、5と、ね、次は6打つんだから半分前、つまり5拍半で手がまた降りればいいんだよね。だから一回「よ」で打って安心しないで、はい、その次の 5.5 で手が出るようにしましょう、はいね、で一緒に、はい、ゆっくりやるよ。3と4、4、5と急がない、これリズムに乗らないと。3と4、4、5と6、6、はい、そんな感じ、はい、3と4、4、5と6、ほ7と8と1と2、はい、だからその6のところが速いだけで、あとはノーマル、そんな急がない、どこもノーマルだ、3と4、4、5と6、ほ7、3と4、4、5と6、ほ7と8と1と、今よくできた。それを覚えよう。はい、で一つ目「よ」を打った時だところで安心して止まっちゃわないと、ね、落ち着いて 6打てばいいんだから、はい、3と4、4、5と6、ほ7と8と1と、また、ね、それが刻み落とし、はい、この次の古号で出てくる書き落としっていうのは全く同じ打ち方をします、ね、最初に予告しておきます、はい、それから、一応癖止め、取り合いの癖止めを一度やっておきましょう、はい、3から3と4、取り合い、はい、3と4、4振ってほー7と8と1と2、ほ3、4、1、2、3と4、いや6と6、ほ7と8、いやで、この最後の「いや」は大津海よりも後に言って言ったら、はい、それでは一緒に歌いと一緒に、はい、豊昇龍です。歌いよーおしかるにこせんなよすすにしもお
で少しゆっくりになるかっていう説明したっけ。こういうふうにね、はい、こうなりなとげて、はいね、まあ字余りだけどこうなりなとげてだから8文字あるけども、こうやって上の句をたっぷり歌いたい時に鳥の間、はい、ね、だからたっぷりしてる、簡単に言うと、ね、そういう場合が多いよね。もちろん下の句がだけ5文字余っちゃってるから春がすみみたいな鳥の場合もあります。だからああいう5文字の鳥って言ってね、字が5つ、はい、5文字の鳥は矢の間って言うんだけど、まあ一泊聞いて「春がすみ」ってね、ああいう5文字の下の句の鳥はあっさりなんだ、ね、だからこうやって上の句をたっぷり歌いたいから鳥の間ができてるって場合が非常に多いわけですよね。こういう時はたっぷりになる、少しね。まあいいや、もう一度心のごとく続け。心のごとくなるべきほ踊りおんこなありなとげてりしほりぞく続け天の道と心得て刻み落とし一と小千よ五とはい5と6打つまでは同じリズム、はい、急がない。小の小線の小が2、小線よ5と作5と6ほ小線に5いさおさあしてここ今できたね。三小線よ5と6ほ7、そういうリズム。小線に5いさおさあしてここで関続け。楽しむしての歌いだから一つ取り1、2、ほ、3、ちょっと低いね。かかしての歌ってるからね。ある試しよありやけのまた10回月の都よ振り捨てて緑さいかいの関続け控えあとに思きをみいかしらの泣きやしをやのげきたまはよりとももつなめついにはなびよくほやあにのほえたおつらぬるやおんほにりやとかとめは口し発べてき大体癖止めを聞いてると、はい、ほーってところは綺麗に裏声になってるから、はい、いやーももうちょっと裏声、はい、いつがしらのいやーってなんかちょっと表声に近いよ、はい、じゃなくっていやーあんまり強くなくていいの。いやーあー
もうちょっと高くすればいい。はいで裏声であんまり強くしなくていいから、打ち下ろしもはい。あいやーこんな感はい。じ。じゃあちょっと試しに一人でやってみる？やってみます。よろしくお願いします。手の名前は教えてあげるか。どうする？手のお願いします。三つ字と続きは言わないよ。はい。鳥も言わない。はい。変わったとこだけね。よーあしかるにこせんのうととみよとりあいけの恥をすすぎしもとを続け。はい。会計のまだ会計の恥をまでが上の句。会計の恥をすすぎしもとをし続け。はい。もういいですか？大丈夫大丈夫。会計の恥をすすぎしもよとをしこをなすとかやさればされば越の進化にてさればの進化にて祭りごとよ身に任せ羊ごめいとみたとく心のごとくなるべきをおやおやお一大鶴がね鳥の間に深く大きく打つから多いよってこれ前言ってこれを待ってる。はい。大鶴の間は数えちゃいけない。大鶴の間ただ受け取ればいい。大鶴打つまで平気で待っててドにはい続けからよ心おのごとくなるべきをおよおなそれでよしありいなとげてなとげてみしみし下の句が2字目すごいなとげてみしりぞくは天の道と心得てはい下見落とし小せにさおもうちょっとさあろく、はい、もうちょい今大体よかったけどね、はい、小せにんが4ですよ。小が2から始まってるの。はい、小せにさおさしてどこを半続けのようまくいったおしむ一つ取り二人よ
焼けの月の都を踏み捨てて左最下位の後に控えて趣をにいすがしら温度が泣きいやーあれいすがしらどうしたまあ2つ取ってから掛け合いの先はい、はい、踊りからはいおんにいのとが泣きよしいごそ打ちよしいや投げきたまがばよりとももそれだねついにはなびく青やぎの枝をつらぬるいやおんちぎりいやなとかは口し発べきそれで納得したはい、じゃあいいわじゃあ今度次の見てはい、こうはい、同じことやるからねはい、書き落としよく実習してるんではい、じゃあいいよありがとうございました。